私としたことがこんな時間まで寝てしまうとは。君もさっさと支度をしたまえ。約束の時間に遅れないようにな。Good morning, lady。お目覚めかね。寝ぼけ眼の君も素敵だよ。やだな。私の名前はロイマサルさん。おい君、起きたまえ。ほほん、私を炎の錬金術師と知ってもなお寝続ける気か。いい度胸だ。これでも